こんにちは、MM です。今回はファンタジー建築第6弾ということで、城下町の港の景色と大きな船を作ってみました。商業が盛んな街並みの雰囲気を感じていただけたら嬉しいです。どうぞご覧ください。本日もご視聴ありがとうございました。また見に来てくださいね。バイバイ。